どうも、森から西ガーラビジョンジャパンのガーラケニアです。2月13日の深夜において福島県の沖から発生しておりました地震の影響により東北新幹線の設備が崩壊したことによって那須塩原から一ノ関間において運転を見合わせているそうです。運転再開見込みが仙台から一ノ関が2月22日、那須塩原から仙台間が2月24日始発で全線復旧ですが、運行が通常の3分の2になっており、通常ダイヤよりも所要時間が長くなるそうです。通常ダイヤに戻すのは1ヶ月程度かかるそうです。今現在2021年2月21日現在ではありますが、東北新幹線が運休したことによって常磐線の特急日立がいわきまでの列車が一部仙台まで伸びたり、上越新幹線で接続しております特急稲穂の一部酒田までしか行かないんですけど、それが延長運転したりするなど、迂回ルートの延長運転のみならず、東北本線自体仙台から那須塩原間の臨時快速列車が運行しているんですけど、その車両なんと新潟からわざわざ E653 系を持ってきて運行をしているそうです。前回の事例で北陸新幹線が台風で水浸しで北陸新幹線から運休になってるんですけど、在来線の特急の白鷹が復活するのかと思いきや、北陸新幹線開業に伴って新潟県富山県が全部第三セクターに変わってることによって、そういう臨時快速だったりそういう荒技が一切できなくなって、超紛らわしい分かりづらいルートになったそうです。この動画が面白ければ高評価、チャンネル登録してくれるとすごい助かります。次回の森コラでお会いいたしましょう。では。